入れ。なあ、それはここに。誰からだ。そうか。いいだろう。つなげ。あまり余計な真似をするな、パリス。下手な賭博からは足を洗うんだな。お前がファルツォーネのやり方を信じられないというならそれでもいい。だが、その時は、お前との縁もこれで終わりだということを肝に銘じておけ。なあ、それでいい。引き続き頼む。待たせた。わざわざお前が運んできたのはジュリアの指示か。メイドのような真似をさせてすまない。このババはお前が作ったのか。お前の作るドルチェはうまいな。グラッツェ。ああ、それはよかった。あのババはとてもいい出来でしたからね。甘いものがお好きなのもあるでしょうけど、多分坊ちゃんはそれだけではなく。
でしたら熱いコーヒーを用意しましょう。今日はよく冷えますから。もしよければ何人戻ってきたかサロンの様子を見てきてくれますか。誰もいない。あ、そうですか。では、帰ってきてまたすぐに出かけたのかもしれませんね。急ぎの用があったんでしょう。ええ、あなたも部屋に戻ってはどうです？今は特にお手伝いをお願いすることもありませんし。ええ、ありがとうございます。いや、ちょっとお邪魔するよ。少しだけ君の時間をもらっていいかな。じゃあ、僕についてきて。君に見せておきたいものがあるんだ。
話せば楽になるってまだわからないか。ほら起きろ。気絶するならすっきり吐いてからにするんだな。無駄だよ。僕はこんなことで口を割らないから。それにしてもファルツォーネのカポはお綺麗な顔して案外陰湿だったんだね。フェイと言ったか。ヤンの子飼いの部下ならそれくらい知っているだろう。これはマフィアとマフィアの抗争だ。良識はいらない。暴力だけが意味を生む。ラオシュは表の人間を巻き込んだ。越えてはならない線を越えたんだ。超えてはならない。だって僕そんな線見たことないよ。ラオシュは飴の袋詰めに偽装して町の人間に薬を売っているな。カラメンラなどと呼んでいるようだが、あれは人間の体を破壊する猛毒だ。ああ、あんなのより本物の飴玉の方がずっと美味しいのにね。ラオ州の構成員が薬を使おうと売ろうと、ベレーノでは好きにしろ。だがファルチェでの勝手は許さない。マフィアとしての約定を破ったラオ州は何をされても文句を言う資格はない。やれ。は。あげろ。無駄な真似、ご苦労様だよ。殺されるまで喋らないよ、僕は。このガキ、まだ余裕があるらしいな。誰だ？
邪魔してごめんね、みんな。僕だよ。ニコラとジョーちゃんも。彼女と一緒に猫を探していたんだ。まったくいたずらっ子で困っちゃうよね。こっちに来たと思ったんだけど、ダンテ見ていない？いや。地下じゃなかったか。じゃあ他の場所を探してみることにするよ。リリー、どうしたの？部外者のお前には関係ないことだ。リリー、仕事の邪魔だ。頃合いか。あげろ。はい。どうだ、何か話す気になったか。何度言えばわかるのか。鍵の…なんだって？なぜお前がその言葉を知っている？それは、お前ごときが口にしていい言葉じゃない。迂闊な発言は自分の寿命を縮めるだけだ。それとも、今すぐ死にたいか？もういいよね。
行こう、リリさあ、カフェラテだよ。まだ暑いから気をつけて。突然のことだから驚いたかな。ごめんね。君に知っておいて欲しかったから。君にどれだけ優しく接していたとしても、僕たちはマフィアなんだって。君とは生きる世界が違うんだってことを忘れないで欲しかった。でも、さすがに拷問の様子を見せるなんて、いくらなんでもやりすぎだよね。ごめん。ダンテだって、誰に対してもあんなに冷酷ってわけじゃないんだよ。さっきのは敵対している組織の人間だからダンテも容赦しなかっただけ。大丈夫だよ。僕はあんなことしない。ゆっくりでいいからそれを飲んで。君が落ち着いたら部屋まで送るよ。これ以上のことは言えない。今は、まだ。
かに捕らえてあるネズミ、しぶといね。全然喋る気配がないよ。いっそのこと、もう少し口が軽そうなのを捕まえてこようかと思っているんだけど。お前に任せる。了解。情報が引き出せたらどうする？古いネズミも新しいネズミも用済みだ。始末しろ。ああ、死体くらいはヤンに返してやれ。取引には使えない？あいつは簡単に部下を切り捨てる。ヤンと交渉するのは現実的じゃない。大体、ネズミを一匹捕らえておくだけでも、見張り役に人手が必要になる。もし抜け出されでもしたら、屋敷内に多少の被害も出るだろう。それに、そもそもの約定を破ったのはラオ州だろう。取引とは、対等な相手と行うものだ。なるほどね。よくわかった。そうそう。ファルチェのネズミ狩りは順調に進んでいるよ。ほとんどの売人を一掃できたって言ってもいいんじゃないかな。僕からの報告は以上。どういうつもりだ、ニコラ。いやだな、何の話？なぜチカローにリリーを連れてきた？言ったよね、偶然だって。二人でカルルを探していたんだよ。もういいかな。じゃあおやすみ、ダンテ。あんまり夜更かししないようにね。あれ？どうしたんです？顔色があんまり良くないですけど。はい。もしかして具合が悪いんですか？だったら医者を。塞いでたって何かあったんですか？そうでしたか。仕事なんで俺もやらなきゃいけない時があるんですけど、正直言って俺もああいうのはあんまり好きじゃないんです。初めて聞きました。童話か何かのタイトルです？鍵の…なんだって？なぜお前がその言葉を知っている？あの、俺にできることがあれば何でも言ってください。例えば
欲しいものとかありませんか？用意できるかもしれませんし。ほら、例えば好きな花とか、人気のパネッテリアの焼き菓子とか、どうです？本当に何でもいいですから、思いついたら言ってくださいね。でも、それは、その…すみません。屋敷の外に出るのだけは、どうしても無理なんです。いえ、言ってくださいって言ったの俺ですし。今すぐは無理ですけど、善処します。なんとかできないかって。でもあまり期待しないでくださいね。最近ファルチェの掃除が随分進んでるようじゃねえか。うちも見習わねえとな。でもネズミはあちこちに巣っているからね。カジノでも何かしているらしいよ。ああ、売人がカラメンラを売ってるんだろう。俺の方にも報告が来てる。話が早くて助かるよ。僕たちファルツォーネはカジノの売人の方も潰しておきたい。だけどカジノはあるか、中立だからね。本来どこかの組織が手を出すのはご法度だ。だから先に俺に筋を通しに来たってわけか。お前らの義理がたいところは信用できるな。それから、ラオ州が人身売買をしていることは君も知っていると思うけど、彼らは本国との輸送手段に船を使っている。そっちも近々潰そうと思っているんだ。となると少しばかりブルローネが騒がしくなりそうだな。アルカだけじゃなく、海も本来は僕たちにとって中立みたいな部分だしね。中立地帯を抗争に巻き込むことについてファルツォーネは深く謝罪するよ。ま、先に組織間の約定を破ったのはラオ州だ。あいつらを駆除するためなら仕方ねえ。今回の件、ビスコンティは目をつむっとく。代わりにしっかり掃除しといてくれよ。なんなら俺たちが手伝ってやろうか？大丈夫だよ。まだ君の手を借りるほどじゃない。どうしました？ダンテ坊ちゃんに何か用事でもあったんですか？
今日はお帰りの時間をおっしゃらなかったので遅くなると思いますよ。もし急ぐようでしたら、ニコラ坊ちゃんに頼んでみるのはどうでしょう。ごめんね。それは教えられないんだ。ダンテから話してもいいって許可はもらっていないから。ラオ州に動きはありそう。もうすぐ大きな薬の取引がある。取引の日時はこのメモに。グラッツィエ、君が掴んでくる情報はいつも精度が高くて助かるよ。じゃあ、襲撃の手はずを整えるのと同時進行で贈り物の準備もしないとね。そんなところで何しているの？うん、ただいま。僕が帰ってくるのをわざわざ？もちろんいいよ。それじゃあ、僕の部屋に来る？ごめん、今のは冗談。邪魔が入らないように中庭で話そう。それで、僕に話って何かな？その言葉は、もう口にしちゃダメだよ。僕にも口外できないものがあるってこと、分かってくれないかな？
え？あ、いや、待って、落ち着いて。いい？ダンテは悪いやつじゃないけど、絶対に君の言うことは聞かないよ。ねえ、僕に話ってそれだけのことだったの？残念だな。せっかく君が僕の帰りを待っていてくれて話がしたいって言うから。ちょっと期待していたんだけどね。冗談、冗談だよ。君に他意はないって僕もちゃんと分かっている。ただ少し悔しかったんだ。君はいつもダンテのことばかり考えているんだなって。気づいていないの？これでも僕なりに行動で示してきたつもりなんだけど。ねえリリーちゃん、僕は君のことを。もっと簡単だと思っていたんだけどな。おはようございます。レオです。今ちょっといいですか？おはようございます。朝食なんですが、今日は部屋で撮ってもらいたいんです。今夜ラオ州の取引を襲撃する予定があって、カポたち朝からずっと留守にするんです。ここだけの話にしてください。俺が話したことは内緒ですよ。あなたは前教会に行きたいって言ってましたよね。襲撃の準備で屋敷の中はかなり人が減ります。俺今日がそのチャンスだと思うんです。もちろん護衛として俺も同行します。何があるか分かりませんし、あなた一人で出歩かせるわけにはいきませんから。リリー？
それは私のセリフ。心配していたんだから。ソフィアはずっと戻っていないの。時々手紙は届くんだけど。いえ、それは俺じゃないです。俺もシスターがまだ戻ってないって知らなかったんで。それより、あなたは大丈夫なの？ううん、大丈夫じゃないわよね。私が何かしてあげられたらいいんだけど。行きましょう。絶対、絶対帰ってきてね。私、ずっとここで待っているから。あの、お腹空きませんか？行きましょう。散歩ついでに。お腹が空くと元気が出なくなるって。いつもジュリアに言われるんです。あ、おじさん、パニーニ2つ。ここのすごく美味しいんですよ。トマトとレタスのと、ナスとオイル漬けキノコのどっちがいいです？いいんです、俺だってイタリア男ですから。女性には優しくするんです。はい、歩きながら食べましょうか。そうか、ファルツォーネの屋敷だと手づかみで食べるものは出ないですしね。こうして食べ歩きするのもたまにならいい気分転換に。あの、向こうに行きましょう。よう、ファルツォーネの、なんだったか、名前は忘れちまったが、元気か？レオ・カバニスです。お久しぶりです、シニョーレ・レッドフォード。
そうだ、レオだ。レオ、思い出した。名前の割に相変わらず小さいな、お前。あなたに覚えててもらえて光栄です。ん？連れてるのは教会の子じゃねえか。最近見かけねえと思ったが。そう緊張した顔するんじゃねえ。あんたを取って食ったりしねえよ。かしこまられると俺の方も肩が凝っちまう。もっと力を抜いて気楽にしてくれ。手始めに俺のことはギルでいい。シニョーレなんて柄じゃねえよ。いいんだって、綺麗な女性からは親しみを込めて呼んでもらいたい。それよりあんたがファルツォーネの若いやつと一緒だなんて、何があったんだ？それはレオ、俺は今こっちのシニョリーナと話してるんだぜ。野暮な真似はするな。仲良くしてもらってます。友達か。そんな雰囲気には見えねえけどな。親しいのは確かだが、どこか緊張感がある。恋人って線ともまた違うな。俺と彼女は本当に友達なんです。まあ、もし緊張があるとすれば、彼女は今ファミリーの客人でもあるんで、変に慣れ慣れしくしちゃわないように俺が気をつけてるせいです。ファルツォーネの客だと？教会の子が？随分な特別待遇だな。ダンテかニコラが一目惚れでもしてさらってきたのか？そんなんじゃないですよ。個人的な理由じゃねえってことは、組織として受け入れたってことか。一般人の女の子がマフィアに身を寄せるなんて、よほどの事情だよな。一体何があった？例えば誰かに襲われたとか。顔色が変わったな。冗談のつもりだったが、まさか当たっちまうとは。つまりあんたは今誰かに狙われてる。だからファルツォーネにかくまわれたってことか。ふん。あんたが嘘を言ってるようには見えねえが、どうも信じられねえな。普通に考えてあるわけねえだろ。ただの一般人がファルツォーネファミリーに守られるなんて。なあ、何がおかしいって、かくまわれてるはずのあんたがまだブルローネにいることだ。かくまうだけなら町から出せばいい。どうして手元に置いたままにしておく？ダンテなら無関係の人間を自分の懐に長期滞在なんてさせるわけがねえ。
俺たちの商売に情報漏洩は命取りだ。だからこそダンテ、ファルツォーネは純血主義を続けてるんだろ。すみません、シニョーレ・レッドフォード、俺たちはもう時間なんで失礼します。そうか、長々引き止めちまって悪かったな。行きましょう。はい、うまくいったみたいですよ。ラオ州の戦場取引を潰したそうです。今夜はもう休むんじゃないですかね。すごい銃撃戦になったらしいんですけど、カポは怪我一つなくて、さすがですよね。じゃあ、俺はこれで。おやすみなさい。入れ。構わない。いや、何もないが、なぜそんなことを聞く？人の気配くらいわかる。ニコラや他の部下はノックをためらわない。ノックもせず迷うのはお前くらいだ。部屋の前に長時間いられると俺としても落ち着かないからな。それでどうして俺を訪ねてきた？なあ、だが大したことはない。
おい。手当てをするなら早くしてくれ。部外者のお前には関係ないことだ。突然なんだ。そう思うのは当然だ。何もおかしくない。繰り返すが、暴力を見て怖いと感じるのは人間として当然の感覚だ。それでも時に暴力が必要とされることがある。俺たちはそういう世界で生きている。ただそれだけだ。そうか、そうだろうな。お前に感謝される日が来るとは思ってもみなかった。お前にとって俺もファルツォーネもあまり好ましい存在じゃないだろう。マフィアは犯罪組織だ。たとえどんな大義名分があったとしても、手を血で濡らしていることに変わりはない。お前が俺たちの暴力を認める必要も、後押しをする必要もない。それでいい。なんだ。
俺もお前に嘘をついた。ならお前にも嘘をつく権利はある。今夜はもう遅い。部屋に戻れ。おやすみ。